ダブル世界タイトルマッチ、まずは IBF 世界スーパーバンタム級タイトルマッチ、両選手リングに入場です。はじめに青コーナーより挑戦者、長谷川穂積選手の入場です。チャンピオン、キコー・マルティネス選手の入場です。ポーチング軍大阪分社ビジネス推進局長、佐々木信勝様より勝利者トロフィーが贈られます。続きまして、福岡選手の新勝利者賞です。日本テレビ日本の株式会社金島役で専務職場役員は小杉義信様より勝利者トロフィーが贈られます。豊かな表現力